さっぱり濃厚な10分飯、混ぜてかけるだけ、もちもち冷製ピリ辛タンメン。ダイエット中に麺食べたくなったらこれ食べて、グルテンフリーで罪悪感ないし、なんとそばよりも手じや。レンチンだけでもちもち通るが完成するから、くたくたの日でも余裕で作れるよ。冷水で締めた麺には冷たいお豆腐ソース。さっぱりなのにしっかり濃厚で、タンパク質もバッチリ取れるよ。そして何よりもっちもち麺にめっちゃ絡みつくの。運動なしで12キロ痩せたズボラレシピ保存して作ってね。